曲。はい。もうなんかホワイトボードがスカスカじゃねえかと思ったでしょ、今ね。いや、もう、幸運ですよ。ということで、まず、あさってですかね。そうですね。あさって。はい、28日の土曜日、西那須のふれあい祭り、金目町のふれあい酒場、合わせてご紹介させていただきます。担当は、パパさん。第35回になります、はい、西那須のふれあい祭り、はい、西那須のふれあい祭りについてはトムさんの方が詳しいと思うんだけどふれあい酒場にで、あれ言っちゃいますか今、あれ3キック大丈夫なんかあ、大丈夫です大丈夫かなかなかった今本当、うん、大丈夫だよ大丈夫だよ、うん、はい、はい、おいじゃあふれあい祭りの中ではい音楽をやるところがあります、うん、金目町のふれあい酒場、はい、岡宮さんという酒屋さんの隣の駐車場にお店がいっぱい出て、はい、でその一番奥でステージになってます、はい、でこの日はですね3時から地元の大スター君島大輔さんをやります、はい、でその後にキャンポクブラザーズ、はいで16時から渡辺里奈さんここであのモンレーブという赤水色までやってますけどそこで結構歌ってるんですけど、うん、それから15時からあ17時から夕方の5時から、うん、ラフさんが出るということで来ますね、はい、で夕方の6時からなっちゃうんですね、はい、仲間のうん、夏子さん、はい、今度は夏子さんですよ、ね、実は出るんですね出るんですねウクレレでね、うん、歌いますけどねで19時、はい、夜の7時から、うん、その旦那さんの松野二郎さんが歌います、はい、で20時から私たちここフルをやります、ただちょっと天気が心配なんで、うん、天気次第によっては、うん29日の日曜日に延期になることもあるということなので、はい、まあ、いろいろとあの情報がネットとかで流れると思いますので、はい、調べてきてくださいという。それから何時でしたっけ、はい、4時半でしたっけ、4時半から4時半から、うん、アクアスのサブステージで、劇団出すのが日本遺産認定記念夏物の大地をもっと知ろう大丸バツクイズ大会豪華賞品ありをやります。ぜひ来てくださいということです。よろしくお願いします。今日喋ったことがクイズの答えになってます。あ、なるほどなるほどね。はいはい、はい、そしてですね、お盆の先の話になりますけれども、8月の16日、第140回歌唱会那須の芸人祭りがあります。担当は、はい、トムさん。なんか今、ひょっこり噛みたくなってしまいましたけれども、第140回の歌唱会那須の芸人祭りということで、こちらは土曜日のインターネットテレビの番組でもね、ご存知の方多いと思うんですけれども、まあ、年に一度のちょっとね、本当のお祭りなんですよ。はい、まずさ、その前になんでこの日なのかっていうと、第58回夕一の里大田原桜山納涼花火大会、大木川の岩井橋の近くにある桜山の運動公園で花火が打ち上がります。で、その花火がちょうどよく見られる場所に我々が、我々がって言ってもまた別なイベントの会場なんですけども、ありますので、そこでこれを毎年やってるということで、140回そこでやってるわけではありません。はい、この日は、いただいた正式なデータだと第140回歌唱会那須の芸人祭りドドンと花火と歌とお笑いライブ那須塩原インターネットテレビ生中継ということで、
なんか我々の番組まで、ね、タイトルに入れていただきましたけれども、ちょうど木曜日なんですよ。木曜8時の木8なんですけども、その日は、イベントの都合上6時から木8現地で始めさせていただきます。那須塩原インターネットテレビとしてもね、公開生放送数年ぶりなんで、もうちょっと緊張しておりますけれども、このライブの方は、大田原園芸さん地下園の1556の1番ということで、まあ、何とかで大田原園芸で検索していただければ出てきます。イベントが6時から9時までの3時間で、花火が7時過ぎると打ち上がりますので、花火が打ち上がる前に我々の木八と、そして、お笑いの方のライブで、花火が打ち上がる頃には、歌の方のライブとなります。これは誰でも参加できますのでね、タイ料理とバーベキューなど、あといろいろ食べ物が出ます。で、参加費が1000円で食べ放題で、生ビールがなんと驚きなんですけれども、500円払うと飲み放題なんですよ。だからまあ1500円払うと、まあ、飲んでくれて、なんでこういうシステムかというと、主催者の方が酔っ払っちまうから、勘定してらんないということで、そういうシステムです。ということで、当日もちょっとね、僕は時間早くて、公開は翌日になるのかもしれないんですけどもね、時間ある方はネットでご覧になるか、現地に遊びに行ってください。じゃあエンディングのコーナーとなりました。今日は日数少ないから、ね、ちゃっと出ちゃいましょうか。たくさんの中でね、一言じゃなくてもいいですけど、はい、はい、お願いします。もうほとんど話し尽くしてしまいましたけど、はい、ぜひ今年の夏の大地、今年しか演じられない夏の大地、今年しか見に来られないお客さんと作り上げていきたいと思います、うん、はい、お楽しみ、はい、それでは最後までご覧いただきましてありがとうございました。また来週お会いしましょう。